中市大民会では慰安の少ない市な農村を回り、舞台から千部と娯楽の楽しい笑いをまき散らして歩くトラック移動劇団を組織し、素晴らしい人気を集めています。その名を遠東劇団といい、いずれも非常に熱心で専門家裸足の妙演技を示します。こうしてレビューに漫才に芝居に、民衆は笑いながら和平建国を理解し、日支提携の理想を植え付けられ、公正信濃建設に協力するようにと育てられてゆきます。